どうも。どうぞ。どうも。本日江戸春美さんです。丸かぶりです。いや、いいですよ。すごいね。さあ、エドさんね、はい、なんで今日ちょっとここ来たかって言いますと、はい、実は僕キスがしたくてですね、はい、キスさせてもらってもいいですか。いやいや、でもまあ、エドさんもそうですね、結婚ね、ご結婚されてますし、はい、もちろん、はい、僕は口にしたいっていう口ではいるんですけども、でももちろんそんなもん、まあもちろんです。急にね、弱いですね。それはもう判断はもう無理やりっていうのは僕本当嫌なんで、じゃない人もいっぱいいるんですよ。そうなんです。だから、はい、それは全然いいんですよ。手とか首とか、はい、はい、手の甲とかね。そうそうそう、ちょっと、あ、大丈夫だ、臭かった。いやいや、手の甲臭い人はなかなかいないですよ。手の甲大丈夫です。あー、江戸さんはね、本当にそうですね、どうしようかな、私こう見て優柔不断なんですよ。ああ、じゃあ、ほっぺたっていう、うん、あれもありますけど、あ、これで多分、手にしてもらったっていうと、はい、本当はダメ出しを受けて、はい、ああ、今日こんなことあったのよと、何やってんの、そこは口でしょって思うんですよ。そうですね、確かにそうかもしれないです。どうしようかな、どうしましょうか。ほっぺた、どうしましょう、胸とかでも。いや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 、江戸さん、胸にちゅうっておかしいでしょ。それこそ問題ですよ。ほっぺ飲みたいよって、これ本物ですから。あ、はい、わ、すごい、ほっぱい飲みたいのって感じ。出ました。ここでですか。あ、いやいや、ダメですよ、それダメですよ。え、ここですか、上ですか。エピローグで上のとこですか。いやいや、これダメでしょうね。やばしときゃ、奥さんはダメみたいな感じで笑ってんの。ここだけですか。あ、ちゃんとしますか。針がもう、もうパンってなってますわ。すごい。今おいくつでした。私、大台ですね。え、50です。わー、ないんだ、あれは。江戸さん、マジですか。いや、こんな話してる、いいんで。いや、マジで若いですね。いや、すごい。本当ですか。はい、じゃあ、はい、もう私、お兄さん二人も大好きなんで、はい、いやいや、もちろん、じゃあ、一肌脱いでここに。いや、マジで、じゃあ、いいの俺。え、そこに、そこって、それは、どういうこと、服の上からですよ、もちろん。ここに服の上からチュッ、服の上からチュッて、はい、ここですね、はい、ここですよ。ここでいいですよ、はい、はいはい、この、こんなとこは。わかりました、ここですね。じゃあ、チュッします。いや、もう弾力感じちゃった。感じちゃいました、すいません。感じました。いや、そうだそうだそうだ、針がもう半端ない。足変えました。足変えました。いや、すごい。9点。そうですね、あの、なんかこう場所を指定されて、しかもこう胸の上というかですね、それがもうなんかもてあそばれてる感っていう。